こんにちは。風の家のアダム・ゴンです。3時を過ぎました。本日オープンハウスのイベントをやってたんですけれども、残念ながらお客様はゼロでした。まあ大方の想像はついてたんですけれども、まあ昨夜というか昨夜じゃないな、昨日の夕方突然思い立って、とりあえずいつも一人でいるんだから、まあダメ元で何のリスクもないのでやろうと突然決意をして、やってみたものの、やはりあまりにも急すぎて告知が十分でない。っていうか、そもそも風の家に Facebook 登録してる人とか10人もいないような状態で、まあ自分への無茶ぶりで、まあ仕方がないかなっていう感じで、まあ状況分かったので、今後はまあとりあえず私が家にいる限りにおいてはオープンハウスっていうか、要するにお店開くっていうことだよね。なので、お店開きます。特に週末と平日は、まあ一応平日もね、とりあえずお店開くんだけれども まあほとんどの人が まあ来ない、来れないっていうような状況なので、まあとりあえず開店休業で平日はやってますが、週末は私がいる限りにおいてはなんかバザーやったりフリマやったり、まあ、いろいろちょっとしたイベントやりながら、風の家を知ってもらうっていうようなことをやっていきたいなと思ってますので、皆さんとりあえず今後ともよろしくお願いします。ということで、とりあえず今日はまあもう終わったんだけれども、私のこの状況は何だったのかなっていうのを、クイドローっていうマナカードの1枚引きっていうやつでちょっとやってみたいと思います。さっきもやったんだけど、なんか動画が撮れてなかったり 今日音楽久しぶりにガンガン80年代90年代の音楽をかけてたんですけど、それかかったままやっぱ動画アップしちゃまずいなっていうことで思い直して ちょっと再度 やってみます。マナカードはハワイの、にまつわる素敵なハッピーカード、スピリチュアルメッセージのハッピーカードなんですけど、今ハワイ島大変なことになってますよね。火山すごい、溶岩流がで避難とかされていて、私大好きなハワイ島がそんなことになっていて 大丈夫かなって、マナケア大丈夫かなっていう感じに 怒りがペペペレあれペレだっけ、怒りがなっちゃったのかなっていう、そんな感じなんだけれども、とりあえずちょっと今日の私のこの状況をマナカードの1枚引きでちょっと聞いてみたいと思います。どうか今日の私の状況は何でしょう。マナカードのメッセージどうか教えてください。よく切って、で私の場合はワン、ツー、スリー、フォー、最後4で終わります。ハワイの、日本は4ってあまりいいと思われてないんだけど、ハワイの4はとってもいいハッピーナンバーっていう形なので、とりあえず4で終わろうと思って最後の4回切って終わります。はい。で、クイドロー1枚引き、一番上のカードを引きます。じゃーん、パ。はい。これ。これ、サメだ。マノ。マノは、マノです。マノはね、これリーダーシップっていうメッセージで、で、しかもハワイのマナカードには4枚だけ上下カードがあるんだけど、このマノはその上下カードの一つ。で、これね、サメ。ここ、赤い、これサンゴ。サンゴが赤いのは生きてるんだけど、こうなると白いサンゴで、これ死んだサンゴなので、リーダーシップも生きてるサンゴがある時はもう本当になんか人望があってすごい中心になってリーダーシップなんだけれども、この死んだサンゴが上になっているこのリーダーシップはちょっと我が強すぎて、俺様っていうか、自分中心とか自己中とかってなっているので、まあ、今日の私のこれはまあいいリーダーシップっていうか なんだけれども まあ
ちょっと空回り、もう少し、ね、状況とスケジュールっていうか計画、あまりにも無計画すぎて、まあでもね、やることが大事と思ってるので、とりあえず今後もやってきます。皆さん週末、風の家ぜひ遊びに来てください。別にオープンハウスの時は予約とかいりません。で、バザーとかこうやってマネカードのフリーリーディングとかやってますので、とにかくここの見て、この和室の体験、今日やんなかったけど書道とかそういうのもちょっとやっていこうかなと思ってるので、とりあえず知ってもらいたいので、みんな遊びに来てください。あと、今 BGM 止めてますが、 DJ プレイ、好きなレコードとか CD とか持ってきて、来てくれたら、ここ案外和室天井高いし、音がね抜けるっていうか回るっていうのがよく分かったので、レコード CD 何でも持ってきてください。あとちょっとまだプロジェクターの用意はできてないんですが、スクリーンはセットしてあるので、まあ、そういうプロジェクターとかステージでちょっと寄席とかね、なんかそういうお笑いのイベントとかミニライブとかできそうです。とにかく知ってもらいたいので、何ができるかなっていうことを一緒にみんな、利用してくださる方と一緒にできたらなと考えてます。ということで、これは今後の私を予想した、リーダーシップを発揮して、地域の中でみんなとコミュニティをここに作っていきましょうということを勝手に解釈して終わりたいと思います。はい、風の家、これからもよろしくお願いいたします。マダムゴンでした。